一番最初に入るポジション。なるほど。はい、そのポジションを余すとこなく皆さんにここでレクチャーしてください。お願いします。もうブーツ履きたくなってきちゃうんなってきます。ちょっと本一段上がっていただいた方がいいんですかね。後ろの方も見やすい。当ですか？ポジションとは、はい。きついた方がいいでしょう。ポジションとはですか？はい。まあ基本的に恥ずかしいですね。このいやいやじゃないですか。はい。私が考えるポジションなんですけど、今ブーツ履いてないのでなかなかこう説明しづらいんですけど、基本的にはブーツのタングありますよね。もうここからこのすねは絶対外さないです。なんでよくこう切り替えとかでこう後ろにかかとに乗っていくことでこうなんていうのかな、タングからこうすねがこう外れちゃう、板がスポンってこう抜けちゃうような状態って多分失敗のターンでもそうですし、自らやっている方もいると思うんですけど、私の場合はもう絶対にこのすねをずっとこう締めている状態、切り替えの時の次の前半も絶対外さずにここを保ってます。この状態です。すねを締める。はい、こう足首を締めてこのタングにすねがずっとこうかかっている状態を維持してます。そこが一番こう伝えたいところです。私のすねを締めるという表現を僕は初めて聞きましたね。ギュッとこうグッとちょっとやってもらってもいいですか？あ、わかりますか皆さん。すねを締める。どうするの？ちょっと先生。すねを締めどうする？どういうふうにやる？足首をこうなんていうんですか、返す。持ち上げるんだ。こういう状態です。屈させる。つま先を上げてるのか、膝を前にやって足をしてるのか。膝を前にしてます。お、はい。膝を前に出してるの。はい。あ、ですけど、膝だけこう出したら上体後ろに行きますから、そこはもちろん足首、膝、股関節3点がこう曲がって同時にこう曲がるんですけど、で角度としてはこの足首の足首からこの膝の角度とこの腰から肩のこのラインがこう横になった時にこのラインとここのラインが一緒になってもらいたいんですね。平行ってことですね。そうですそうですそうです。だから足首だけこう起きてて、でこう状態が前にいるとこの状態だと平行じゃないじゃないですか。で逆で足首だけ入ってて状態が起きてると平行にならないので、ここのラインとこの腰から肩のラインがこう平行になるようなポジショニングをしていきたい。そこが理想です。それから入るわけですね。はい。これ僕ちょっと違うんですよ。僕は体重を必ずくるぶしの真下に、同じ姿勢になりますけど、くるぶしの真下に落とすようにする。あまり僕はここのことはそんなに言わないんだけど、どっちがいい悪いじゃないですね。だから聞いてみたかったなと言いました。だから彼女なんかはあまり足首が甘くなるっていうんですかね、ちょっと後傾になるのは嫌なんでね。体格が違うじゃないですか。確かに。で女子なので、こう一点力を入れておくところを使わないと、意識しないと遅れるんです。なんで私の意識としてはこの、足首から膝のこのすねの部分をしっかりこうタングに当てておくというか、そこでこう力をこうなんていうんですかね、溜めて耐えてるじゃないですけど、なるほどね。力が抜けないようにそこにこう集中してます。これはこれからセミナーに何人か選手の方来られますけど、個性が出てくる部分だと思います。伝えていくところはみんな一緒なんだけれども、スポットを当ててやっぱりポジションを語るときに、篠原さんはこのすねの部分をすごく意識されてるということですね。荷重なんですけど、篠原さんのこのビデオ、これ小回りですけど見てみると、こうすごく力強くギュッとこう踏みつけてるように見えるんだけれども、この走りを手に入れるこれこれのやつ荷重方法っていうのはどういうふうにしてるんですか？特に大回りから荷重方法ですか？方向ですか？方向とかね、例えば強さをターンの入り口と出口で変えるとかっていうのがあれば、ちょっと皆さんに。基本的には入り口から出口まで全部違いますね。でよくこう、ポイントでレッスンとかでもそうなんですけど、大体こう
こう前半中盤後半ってこう3つに分けられるじゃないですか。なんですけど私はそのこう区切りがすごく細かくてすごい細かいです。性格細かいですか？そう僕大雑把な方です。性格は割と大雑把なんですけど、ターンは細かいです。ターンは細かいんですよね。じゃあそのターンの細かいところを皆さんにご説明いただけます。なのでこう前半はこうで中盤はこうで後半はこのぐらいでってこう3点よりも常にこの前半から後半までが動いている状態というか、常にこう荷重の率が変わっている変わっていくように考えてます。なんでコマ送りみたいにもうできればそれこそ 0.1 秒ぐらいでパパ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 ってこうそのぐらいの率で常にこう踏む荷重の量とかを調節していきたいなですけど、はい、いきたいと思ってます。なんでこう前半は 60% ぐらいでこう入ってって中盤で 100% になって後半は少しこう抜きながらとかっていうよりはもうずーっとなんていうの何十何点何ぐらいがダダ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 ってこうしていきたいっていう。で、じゃあターンの入り口では強くなんですか？そうですね。割とこう強くっていうよりはまあ 70% で入って、はい、ここに真ん中に行くまでに強くなっていくの？強くしていきます。強くしていって、はい、弱くしていくんですか？逆に強くしていくんですか？それもですね、雪質とかこう斜面によって変えるんですけど、はい、大回りの場合は、はい、割とこう中盤から後半にかけては私は乗り込んでいきます。さらに強くしていく。はい、乗り込んでいきます。これポイントですね。この走り1位を取るためになんだ中くらいで入って、はい、で強くさらに強くしていくことで、走りが手に入れられると。基本的にはね。でその強くっていうのにもちょっとこう意味があって、こうずっと乗りながら同じ方向で強いわけじゃなくて、その強くしながらのこうクロスオーバーというかこう切り替えが入っていくので、常に雪面を自分のこの足元で押しながらこう切り替えをしていくので強くしていくっていうちょっと表現になるんですけど、難しい話ですよね。すいません、途中でいいですか？どうぞ。申し訳ないですけど、今その時計で言うと、まあ、例えば左なんなら、9時、はい、9時マックスでね、で、はい、長くしてって、で、まあ、トライが来て、でマックスが、まあ9時から8時ぐらいになるのかな、はい、マックスで、その時に当然今度体の下にスキーが持ってくるんで、はい、足が曲げられてくるんですけど、そこを自分としてはこう俗に言う荷重なんですけど、曲げ荷重じゃなくて伸ばし荷重なんだけど、進展荷重なんだけどこう来るっていうような感じですかね。その辺ですね、はい、私の場合はこう後半にかけて少しこう曲げていくイメージはあります。で伸ばしているとこう突っ張った状態で少しこう雪面とのやり取りが難しくなるんですよね、こう伸びた状態だと。なのでこう雪面に近くなっていくような次のこう落ちていく方向に近づいていくために低い状態に少しこう入りながら雪面タッチを考えてますね。ありがとうございます。すごく広く皆さんの表情を見てるとすごい難しい話をしているように僕は分かります。ちなみにただその中ぐらいで入って強くさらにぐーっと強くして、そして切り返しでありますよね。ここから切り返しで次のターンに入っていくわけだけども、この切り返しで最も大回りで大切にしなければいけないこと、ゆいの大切にしていること、皆さんが上達するために大切にすることって何かありますか？切り返しですか？はい、切り返し。一番は私がこういつも考えてるのはスキーを離さないことですね。抜かない、力を抜かない。それこそさっきのポジションとちょっとこう通ずるところがあるんですけど、ずっとこう自分のスキーの上にこう自分の体があってこうギューッとこう切り返していくときにふってここで前半でこのトライを抜かない、ずっとこう押さえつけていく、スキーを押さえつけながら自分も次の方向へこう落ちていくようなイメージをすごく大事にしてます。なるほど。じゃあ皆さんもこうターンを切り返しするときは押さえつけながらこう切り返すとうまくいくということですか？そうですね。こう雪面があってそこに対してこう自分でこう切り替えのところでこう入れ替えがあるので、そこをふってこう
抜いちゃうと自分の体が落ちていかないんですよ。なので、自分の体をこう次の方向に落としていくっていうところも含めながらこう常にこう説明を押していく、説明とのやり取りをこうずっとこう感じているような感じです。これは私もレッスンしている時に一番伝えるのが難しいですね。押し続ける。本来は体重をずっとかけて一回ポンと抜いてから反対にかける方が絶対的に皆さんは分かりやすいのに、それを抜かないでくれということをうまく伝えるというのはすごいスキーの先生にとっては永遠の課題のような気がするよね。なるほど。でもそれをすることによって、非常に、抜けのいいターンができるという